分かってますよ。全力は尽くします。完全に操縦した。限られてるんですよ。こんなに大きな事件にわからない人にそう。一緒に仕事をしたこともあるし、俺も友達精神が不安定だ。そうは言ってない気がする。辛い過去があると言った。2年前に娘のエマを亡くした後だ。発見する。彼も